こちら浦安情報局こちらの時間です。辻さん、今日の辻さんの洋服すごい春らしいですよね。お父さんも。辻さんはなんか春のファッションで気にしていることってありますか？やっぱり明るい色を選ぶようになりますよね。春色って言われる色ですよね。なるほどね、すごいわかります。お父さんは？私も同じで、やっぱ冬は暗い色が多かったので、春は明るい色で攻めたいと思います。明るい色の服って気分もウキウキしてきますよね。もう春ですものね。お父さんはどういったことで春が来たって思いますか？やっぱり桜ですかね。桜といえば、先日イクスピアリに買い物に行ったら河津桜が綺麗でした。今年は随分早くに咲き始めましたからね。夕方になるとライトアップもされて春が来たって感じでしたよ。それにショーウィンドウにも春のアイテムが飾られていて、ちょっとワクワクしました。それから2階のセレブレーションプラザはファッションショーの会場みたいになっていて、ステージ上に赤い絨毯のランウェイができていたんです。何かイベントでもあったんですか？はい、実はイクスピアリ内にあるファッション系のお店のキャストがこの春一押しのコーディネートやアイテムを身につけてファッションショーが行われたんです。洋服はもちろん、帽子やバッグなど春が来るとついつい欲しくなっちゃうんですよね。確かに、洋服はもちろんアクセサリーなど春の新作って聞くとついつい覗いちゃいますものね。このファッションショー私も見たかったです。実はですね、このファッションショーもう一度行われるそうなんです。それにこのステージのランウェイを私たちでも歩くことができるそうなんですよ。ファッションショーと同じように音楽が流れ、ライトアップされて、シャボン玉が一面に広がったランウェイを歩いてモデル気分を味わえるんですって。それじゃあもしかして春のお気に入りを身につけて記念写真なんかも撮れるんですか？もちろんです。こういったイベントがあると春が来たって感じになりますよね。それから春はファッションだけではないですよね。そうですね、他に何か気になることありますか？はい、じゃーん、こちら桜のお菓子です。うわー、美味しそう。桜のかりんとうに桜のカステラです。うわー、この季節ならではのお菓子ですね。お土産でいただいたものなんですが、ちょっと食べてみませんか？いいんですか？どうぞどうぞ。それでは皆さん失礼していただきます。色もほんと綺麗ですよね。ですけど桜の風味が広がって、この季節限定っていう特別感がありますよね。私はかりんとういただきます。わー、ピンクで可愛いです。やっぱり最初に桜の香りがふわっとしますね。それからまだありますよ。じゃじゃーん、これは桜の紅茶です。あー、いいですね。どうですか？なんかこうふわっと桜の香りに包まれて、こうちょっと華やいだ気分になりません？はい、はい、なります、ね、春っぽいですよね、はい、この他に桜のチョコレートなどもあるんですけど、特に気に入ったのがこのラッピングなんです。あら、可愛らしい桜色の箱、ラッピングから春ですね。はい、ところで辻さん、さっき食べた桜系のお菓子の他に春の食べ物って何を思い浮かべますか？そうですね、春キャベツに新玉ねぎ、それからフキノトウなどの山菜ですかね。そうなんですよね、私もこの時期の旬の食べ物を考えてみたんですけど、なかなか思い出せなくて。そこで浦安バルガイでお世話になったレストランのシェフに旬の食べ物を聞いてみたんです。まあ、一般的にはですね、まあ、タケノコとか、はい、山菜が主だと思うんですけど、当店では沼津の方から仕入れてまして、それで採れたものを、一応サワラっていう魚 とホタルイカと、あとは桜エビをご用意してます、はい、あとはですね、春といえばやっぱり、まあ、
海だと大体そうですね、メバルとかあとはまあアサリ、ハマグリなどがやっぱ今旬ですね、はい、野菜はこれからだと、まあ、トマトもそうですしあとは菜の花ですね。あの旬は夏なんですけど、今の時期の方が日照量もだいぶ増えてきて美味しいんですよ。夏場はどうしても梅雨時期を越しますので水っぽくなるのがほとんどなので、だから今食べた方がトマトは美味しいですね、はい、あーなるほど、サワラは魚編に春って書きますものね。そうなんですよ。それにトマトが夏より春の方が美味しいって初めて知りました。旬の食材を使った料理は美味しいですものね。はい、先日食べに行った時は春の素材をたっぷり使った料理を出してくれてすごく美味しかったです。春といえばいろいろな植物が芽吹く季節ですよね。先日市内でこんな植物を見つけたんです。後藤さん、これ何という植物か分かりますか？分からないです。それじゃあヒント、枝がいくつに分かれていますか？三つまた？正解です。だから三つまたが正解なんです。どういうことですか？この植物は三つまたっていう名前の植物で、枝が三つまたに分かれているからそのままの名前がついたんですって。そういうことですか。この三つまたの花も春の花の一つなんですよ。そして和紙の原料にもなる植物なんです。へえ、勉強になりました。それからこの黄色い花はミモザ、これも春の花なんですよ。そして春といえばやっぱり桜ですよね。今年のソメイヨシノの開花時期は3月25日頃と予想されているそうですよ。楽しみですね。ところで浦安って桜が多いじゃないですか。後藤さんはお気に入りの桜スポットってどこかありますか？そうですね、やっぱり堀江川の桜ですかね。あー、わかります。あそこは水と桜の調和が素敵なんですよね。そうですよね。辻さんはどこかありますか？私は高須の境川沿い、あそこは橋の上からも素敵ですよね。あと境川の西水門、わかります、風情があっていいですよね。境川といえば富岡小学校中学校前、昨年はチューリップと桜のコラボレーションがまさに春って感じで、美浜川もトンネルになって好きなんです。トンネルといえば舞浜の三宅川沿い、そうですよ、春の散歩にはもってこいのスポットですよね。お花見するならどこがいいですか？そうですね、富岡の中央公園は桜の屋根のようになっていいですよね。美浜公園はいかがですか？捨てがたいですね。あ、それから弁天ふれあいの森公園、あそこは芝生の上でお花見ができますものね。それと富士見の潮風緑道、あそこもおすすめです。そうなんですよね、ここも多くの人がお花見をしているんですよね。他にも河津桜から始まってソメイヨシノ、八重桜など長い期間桜が楽しめる高須の中央公園、親子で行くなら若潮公園、あと偕楽の高速道路下の公園はしだれ桜を見ることができますよね。こうしてあげると桜のスポットってやっぱりたくさんあるんですね。本当にそう思います。春をテーマにたくさん話しましたね。はい、楽しかったです。やっぱり春はなんだかワクワクしますよね。私もそう思います。さあ続いては市内で活動する団体を紹介します。我々の団体名は GG クッキングと言います。ちょうど
足掛け7年になります。平成22年のですね、浦安の健康センターでですね、男性高齢者のための調理実習というのがですね行われたんですね。それの第1回目として私どもが20名ほどがそこで料理を学んだんですね。このまま解散するのもったいないなということもありましてですね、発足しました。で、まあ、男性高齢者がですね年金生活になった時にですね、やはりどうしても引きこもりがちといいますか、地域に馴染めない部分がありましてね、やっぱりそういう人たちをやっぱり引っ張り出すのがいいことじゃないかなということでですね、まあ、女性の方はどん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 前へ出られるんですけど、男性の方は地域に密着した形の生活を長いことしてませんですからね、皆さん外で働いてましたから、まあ、そういう方をこの調理実習を機会にですね外にいただいて、それでその中でまた知り合った方とですね他のクラブへつながっていくとかいう形を取っていきたいなということでですね始めました。男性も自分の食事は自分で作れるようになるということが大きな目的ですから、ここで習った料理を自分で手作りで、家で食べていただいたらな、まあ、そうすることによって健康のね食事のバランスが取り健康も維持されるんじゃないかなというふうには思いますね。一緒に料理しませんか。待ってます。次はこちらの小学生をご紹介します。ご覧ください。学校が休みの土曜日、音楽室に集まって練習に打ち込む子どもたちがいます。演奏の練習をしているのは舞浜小学校吹奏楽部の部員たち。48人の部員は土曜日の午前中と火曜日から金曜日の授業が始まるまでの朝の時間に練習をしています。みんな明るくて元気な部活です。私たちは笑顔と元気をみんなに届けようってことでみんなで活動しています。この日は3月の発表会に向けての練習です。の部活は練習の時間自体が短いので、自分たちで考えて自分の頭で、ちゃんとできるようになるようにやっています。練習の中で6年生が 4,5 年生にアドバイスをすることがたびたびありました。そうですね、その今までの積み重ねといいますか、やはり家で練習してくる方法ですとか、普段の基礎練習のやつももう3年間積み重ねていますので、そういうのが十分身について、今度は後輩たちにという形でつなげていけてるんじゃないかなと思います。パートごとの練習でも中心になるのが6年生。リズム合わせて、今のでもう一回やってみよう。でもっと一人だからもっと大きな音で吹かないといけないからね。もう一回しいから、よ、せーの。もっともっと出して聞こえないから、せーの。
卒業まであとわずか。 4,5 年生は今のうちにしっかりアドバイスをもらっておきなさいと先生は言います。6年生も先生の思いに応えるように後輩たちを一生懸命に引っ張ります。 4,5 年生も6年生のようになりたいと指導を受けます。舞浜小学校吹奏楽部はさまざまなコンクールで優秀な成績を収めてきました。今年1月に開催された東関東アンサンブルコンテストにはサクソフォン30奏で参加。4年生、5年生、6年生の3人が出場し、見事金賞を受賞しました。その報告のために教育長のもとを訪問。練習した成果が出てすごく嬉しかったです。みんなで合わせたり家でもできることをしっかりして、家では CD を聴いて指を回したりとかドレミで歌ったりとかしました。すごく緊張したんですけど、練習した成果がすごい出て、ちょっと失敗しちゃった部分もあったんですけど楽しかったです。このコンテストに向けた練習でも、学校での限られた時間以外に家ではもちろんカラオケボックスに通って練習を積み重ねたそうです。そしてサクソフォンパート以外の部員の協力もあり、金賞を受賞することができたといいます。吹奏楽の魅力、すごく単純ではなくて難しいところもたくさんあるし、やっぱりみんなで一人かけてもダメだから、みんなでできるのがすごくいいところだと思います。協力して音を奏でる、その魅力を発揮するのが発表会。舞浜小学校吹奏楽部は積極的に地域のイベントなどに参加し、練習の成果を披露しています。舞浜小学校の親父の会が主催したイベントでもオープニングを飾り、会場を盛り上げました。吹奏楽のいいところは、みんなで音楽を奏でて、で最後の例えばコンクールとかだと結果も出るし、そういう結果とかで金賞とかが取れるととっても嬉しいし、そういうのがやっぱりこれからも音楽を続けたいとかそういう気持ちになると思うので、そういうのですごく楽しいなと思います。来年もアンサンブルやいろんなコンサート、コンクールにも出場すると思うので、やっぱり今5年生は来年6年生になるので、みんなをまとめられるようないい先輩になってほしいと思います。6年生になって最高学年になるので、しっかりなんか今までやったことやしっかりなんかできればいいなと思います。5年生4年生を教える立場になるので、しっかり頑張っていきたいなと思います。まずは舞浜小の児童としてきちんとした生活が送れるっていうことがまず一つと、あとやっぱり音楽を楽しむ心、私も学級担任で音楽専科ではないんですけれども、そういう気持ちがずっと大人まで続けられるように指導していきたいなと思っています。舞浜小学校吹奏楽部は音楽の楽しさ、みんなで協力して奏でる素晴らしさ、そして努力する喜びを学んで成長を続けることでしょう。続いての食卓はシェフの味も旬のメニューですよね。はい、とっても美味しい料理ですよ。はい、それでは篠崎料理長よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。本日はタブレということなんですが、はい、タブレとは何でしょうかね。タブレはですね、フランスで、国民的な惣菜ということでですね、クスクスを使ったお料理のことを全般的に言うんですね。はい、本日はですね、ポイントとしてこちらのキヌアをクスクスの代わりに使って、はい、もう春ですからね、はい、新玉ねぎ、はい、きゅうり、トマト、豚のバラ肉になりますね。はい、鶏肉とかご家庭にあるもので、
調理していただければと思います。はい、そしてドレッシングですね、エキストラバージンオリーブオイル、あとイタリアンパセリ、お塩、白ワインビネガー、レモン汁、オリーブオイルでございますね。はい、で玉ねぎですね、はい、5ミリ角ぐらいで。何か他に代用できるお野菜ってありますか？ちょうどね春なのでね、はい、うるい、菜の花とかそういうお野菜でね、美味しく召し上がっていただければと思います。でこちら新玉ねぎですので、冷水につけてアク抜きの方をしたいと思います。冷水につけた方がアクが抜けるわけですね。はい、ちょっと軽くこう辛いもみ洗い的な感じで、はい、ちょっとこの辛みもですね、はい、美味しさ の、 ポイントになります、ね。はい、で軽く、はい、切ります。水気を切ります。はい、で次きゅうりですね、で1センチ角ぐらい でこちらも水に浸します。はい、必要以上にさらすとね、また栄養素が抜けてしまうんですけど、はい、ある程度はこう抜いた方が美味しくて、軽くちょっと揺すぐぐらいで、はい、トマトですね、はい、種をこう取って、身だけの状態にしますね。あとはやっぱり身からこう水分出ちゃうんでね、美味しい果肉だけ今日はご用意してということで、食べやすい一口サイズに切っていきます。こちらも軽く水分切っていきます。はい、こちら豚肉ですね。はい、ちょっと強めのお塩でですね、そうですね、1時間ぐらいもうほとんど沸くか沸かないかぐらいで、はい、ゆっくり火を入れていただいてですね、はい、ご用意していただければと思います。じゃあもう1時間ぐらい火を通してる状態。そうですね。はい。こちらもちっちゃめですね。ちっちゃめで。はい。じゃあお野菜もお肉も同じぐらいの大きさで切っていただいてよろしいんですね。はい。でこちらですね、キヌアですね、先ほどの15分から20分ぐらいですね、茹でていただければこのような状態になりますので、はいはい、次ドレッシングになります。まず白ワインビネガーから入ります。そしてですね、こちらレモンですね、はい、そして先お塩をですね、はい、油を入れる前に混ぜながら、はい、オリーブオイルを、はい、混ぜてます。軽く乳化しますのでね、黒胡椒の方がですね、香りがいいので、今日は黒粒胡椒を使います。さっくりとこのままボウルにすべて豚肉を入れちゃっていいんですね。はい、軽く下味します。塩ですね。はい、胡椒です。キヌア入れる前ですね、野菜だけでさっき下味にします。ちゃっちゃっちゃっと混ぜていくわけですね。はい、で、はい、キヌア入れます。はい、はい、ではこちらドレッシングですね、加えていきます。先ほど混ぜましたドレッシングを、はい、入れます。では和えるのもですね、野菜潰れてしまうのでね、結構もうさっくりさっくりと和えていただいて、で最後ですね、こちらイタリアンパセリですね。はい、そして盛り付けます。はい、こう朝にもいいですけどね、やっぱり、はい、お休みの日のランチにワインとビールと、はい、うん、当然ディナーもですね、うん、お酒と一緒にお楽しみいただければと。ではこちらでございます。はい、じゃあこちらでタプレの完成です。はい、浦安ブライトンホテル東京ベイのレストランカシカシではイタリアフェア開催中。平日には選べるメインディッシュ&シェフこだわりビュッフェ、土日祝日にはホリデービュッフェ、シェフが仕上げるイタリアンを満喫できますよ。新玉ねぎを使ったタブレは美味しそうですね。はい、タブレに入っていたキヌアは栄養価も高いので、ドレッシングも美味しかったので野菜にぴったりでしたよ。続いては市内で行われたイベントなどです。 VTR どうぞ。2月18日には東大島公民館で人間すごろく、これは普段東大島公民館を利用している子どもたちが企画したイベントです。イベントが始まる1時間前には実行委員の子どもたちが集まり会場の準備、すごろくのマス目や順路を作っていきました。受付や進行も子どもたち実行委員。ルールは2つのグループが先行後攻を決めてサイコロを振っていきます。サイコロの目の数だけ進み、止まったマス目の指示に従う駒が人間のすごろくです。マス目には岡山県や山口県、香川県、熊本県などの県名が。
サイコロを振って県名のマス目に止まるとご当地クイズが出題されました。中には振り出しに戻るや2つ進むなども。目指すはゴール。しかしすんなりゴールには入れません。ゴールまでのぴったりの目を出さなければならないのです。企画した子どもたちは以前お兄さんお姉さんが企画したこの人間すごろくに参加しすごく楽しかった思い出があり、自分たちもやってみようと思ったそうです。この日、東大島公民館の人間すごろくに参加したみんなは、自分たちが駒になったボードゲームを楽しんでいました。2月19日から26日には、市役所1階で浦安 NPO ウィーク。これは市内で活動する市民団体の活動を見て、体験して楽しんでもらいたいと行われたものです。市民ホールには15団体の活動内容のパネルを展示。介護予防や子育て支援、教育など様々な分野の市民団体のパネルが並びました。市民活動センター内では日替わりのワークショップ、11の団体が参加しました。こちらは自然の中で子育てをと活動している団体のブース。どんぐりや枝などの自然のものやキラキラのビー玉を使ったストラップ作りです。親子でお揃いのストラップが完成しました。古着などを回収しリサイクルしようと活動している団体のブースは、使わなくなった浴衣を利用しての布草履作り。浴衣を解いた布を使って草履を作りました。一人暮らしの高齢者などと一緒に楽しく食事をして健康に過ごしてもらおうと活動している団体は、炊飯器を利用して作る甘酒の紹介。作った甘酒と麹で作ったおつまみなどを試食することもできました。より多くの人に市民活動の良さを知ってもらいたいと開催した浦安 NPO ウィーク。参加した皆さんはそれぞれの団体の活動を体験したり、活動内容を知ることができたのではないでしょうか。2月26日には浦安市郷土博物館でひな祭り。2階の体験学習室では浦安の貝に絵を描こう。これはホンビナス貝に自分の好きな絵などを描いたり、和紙を使った貝びな作りを体験し、ひな祭りを楽しんでもらおうというもの。会場には多くの人が集まりました。貝に絵を描く人たちは思い思いの色で模様を描いたり、イラストを描いたり、素敵な作品を作っていました。中には童心に帰って描きましたという人や、可愛らしいおひな様の絵を描いた人も。一方、貝びなは和紙でできたひな人形や花、屏風などを貼って作ります。皆さんオリジナルの貝びなです。1階エントランスでは浦安林保存会による五人囃子。これはひな人形の五人囃子にちなんだもので、保存会のメンバー5人が太鼓や笛、鐘で演奏しました。演奏を聞いた後はひなあられの振る舞い。この日、郷土博物館ではひな祭りのお祝いでにぎわっていました。いかがでしたか。今回のこちら浦安情報局こちうら、次回は浦安市スポーツ推進員などご覧のラインナップでお送りします。もう卒業シーズンですね。そうですね、この時期になると自分の卒業式を思い出します。この春卒業する皆さんにも思い出に残るような卒業式を迎えてほしいですね。それでは次回もお楽しみに。